こんばんは、ふさおでございます。さあ本日も引き続きサバイバルゲーのやりたいことを全部乗せザ・フロントのお時間がやってまいりました。さてさて2日目でございます。皆様おはようございます。日が昇っておりますね。朝は6時38分を回ったところでございます。さて引き続き前回の続きですね、やっていきたいと思います。ついついさ、これ視聴者さんからコメントで気づいたんですけど、あの三軒ランドの癖で壁からちょっと話すっていうものちょっと癖づいちゃってるよ。いつもだったらさ、壁びたにさ、こう枠目とか置くじゃないですか。ついつい壁から少し離して建築する癖がついちゃってるんですけど、さあ今回も続きやっていきましょう。朝日が眩しいですね。逆光だけど頑張ってやりましょう。でチュートリアルは今24分の7クリアしてるってことでいいのかな。結構チュートリアルの数多いですね。で続きましてのチュートリアルガンガン結局さ、前回の動画で1回もゾンビに出会ってないっていうね、ていうかむしろ敵対生物ウサギぐらいだったっていう話なんですけど、今回こそはねチュートリアル、とりあえずチュートリアルを完成させて、まあどんなぐらいなのかっていうのを分かっていきたいんですけども、まずは次、木製の服、ズボン、ヘルメット、手袋、シューズ、この辺を作るみたいな感じで出てますね。まあだから最初は多分スキルをどんどん開けていくっていうような感じなんでしょうけれども、服ってどこ、服ちょっと待って、服ってどれ、あこれか、あこれだ、あこれ、あれ、ありました、ありました、ダンパーモジュールとかあるよ。ジャンプのスタミナ消費を 10% 軽減し、シューズに、置くことができる。ダンパーモジュール欲しいのこれ。あ、ダンパーモジュール制作すると解除じゃないですか、これも。ああ、じゃあダンパーモジュールも、解除しておきましょうか。はい。で、まずは服系ですね。一気に増えてきましたね、クラフト系が。次、ロープを大量に作るっぽいので、使うっぽいですね。10個ぐらい。あー全部ロープですね。じゃあ、あ、いや、もうこれ10本も使うわ。全然足りひんわ、これ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。追加で20本。これで、10本、10本、2本、うん、ヘルメット、5本、2本、草むしりか、次は。木が足りなくなるんじゃなくて、草が足りなくなりますね。じゃあ、とりあえずこの辺を全部草むしり。朝一番の草むしり、健康的じゃないですか、皆さん。おはようございます。はい、ロープが23本で上がってきてますので、ここでもうクラフトの予約を入れれますね。OK、OK。あ、これ便利だな。クラストってなんやね。寝起きで相変わらず口が回ってない。クラフト予約ができるってことなので、次、木製のシューズに木使いますね、8分の2。じゃあ木こりも引き続きしますか。よし、年切りいけましたね。で次はテープが必要らしいので、テープを1、2、3、あ、いや、また出た、こっちに入れとかなくちゃいけないんですよね。1、2、3、4、5、6、6個ぐらい作っておきましょうか、テープ。でこれを枠目を覗き続けていないとダメな雰囲気が出てるっぽいので、枠目はずっと覗き続けて、テープをここで作り切っておきましょう。5の、6の7か。7。これ OK ですね。はい。で、これでテープを作ったので、木製のシューズと、あとは木製の手袋。そして、ダンパーモジュール。あ、やべ、ダンパーモジュールもう1個だな、テープ。もう1個作りましょうか。これで、靴まで一気に全部いけるんじゃない？こうか。で、の、こう。はい、お待たせしました。で、あと、まあ、木製のズボン、服、ヘルメット四角いな、なんかヘルメット、木製のヘルメットが。でこれを右クリックでいいのか。あ、見て見て、なんかちょっとだけ腕のところほら見えます、ちょっとだけ腕のところがなんか木っぽい感じになった。これちょっとよくわかんねえな。もうちょっと腕突き出そうか、前にね、もうちょっとだけ腕を突き出してほしいんですけど、これ確かこれで、ああここで見れるじゃないですか。右クリック、着用、あ、着用いや、嫌な予感してたんですよ。なんか嫌な予感してたんだけど、ダッサちょっとめすこぶるダサいんだけど、大丈夫？靴履いて手袋つけて、あ、これでほら、あー手袋はなんかそれっぽい感じ出ますね。オッケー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 。次はダンパーモジュールを製作するフェンス製造を、包帯、ほうほうほう、クイック修理工房、
工具。へえ、なんかいろいろできますね。包帯は作れたような気がしないでもないんだけど、作れてないですね。ダメージ、もうなんとかモジュール、モジュール系がありますね。フェンス作れて言ってましたね。フェンスをチェック入れといて、これは人力最高機。ほう、ドリルで掘るみたいな感じなのかな。しかも人力って書いてある人力か人力、あ、包帯ありますね。包帯作れる。あとは違いますね。あとはなんだろうな、装備モジュール、ダンパーモジュールって何ですかね。ダンパーモジュールだけがいまいちよくわかんないですけど、装備の欄に、あ、これか、これのことだ、ダンパーモジュール。ダンパーモジュール作りましたけど、作るのが早すぎた。ダンパーモジュールを制作してダンパーモジュール配置する。お、なんかこれ出来上がってるわ。なんだこれ。ジャンプのスタミナ消費を 10% 軽減し、シューズに履くことができる、置くことができる。シューズに置くことができる。靴が右クリック、あ、これか、左クリックしたらできたわ。こうじゃない、これはセブンデイズと同じ感じ。はい、どう、ダンパーモジュールセットした、これでスタミナが 10% 削減された感じはしないんですけど、体感ではねでもこれがチリツモでしょ。あー、でどんどん動きを良くしていくと。確かにちょっと動き良くなった気がしないでもないんですけど、ただこれ消費量が減っただけなんで別に気のせいだと思います。はい、包帯を作成する。続きまして包帯は、うわ、テープか。テープ意外に使うんですね、この世界。あーはー、テープが結構、必要になってきそうなんで、これテープも5個ぐらい余分に作っときましょうか、この際。んーで、今のところレジンとか、ロープはこっちで作れるでしょ。骨、あー、皮、この前のウサギのやつですね。で、手に入れてると。お腹も空くので、早いところ作るだけちゃっちゃっと作って、焼肉焼かなくちゃいけないですもんね。お腹すく、いや、めちゃくちゃお腹空いてる。水分ゲージがやばいのが。あーはー、だから、あれ、ちょっと待って、火がつかない。あーはーはー、次、材料不足ね。これさ、半分に分けるときってどうしたらいいんだろう。一括移動、シングル移動、シングル。あー、押し込みね、押し込み設定してないからさ、そういうことになるよね、やっぱねもういっかも全部で、ね、結局焼肉焼きたいもん。あ、焼けてるやつあるじゃん。焼けてるやつ食べて、焼けてるやつ食べて、焼けてないお肉もこれ一気に焼いとかないとあれでしょう。そうだよね、それがあれでこれになるから、こうしといて、6番届きます。水分ゲージは上がらないね。しかもご飯ゲージが徐々に上がっていく式なんだ。一気に上がらないから、どんだけ食べれば満腹中枢がいいのかどうかっていう話になってきますよね、これ。で、とりあえず木切っといて、木製のフェンスを製造する。包帯、あ、そっか、包帯作れるわ。で、さっきテープを作ったので、これで包帯1個どうよ、いけるかな。はい、できました、包帯。クイック修理、修理工房。さっきのでクイック修理、これとか例えば右クリック、違う、修理って出てきましたよね、 R。 これでクイック修理したことなのかな。あ、できましたね、クイック修理も。オッケー。ね、石のシャベルを作る。避難所、フェンスと城門。あー、これ絶対キールでしょう。木製のフェンスを製造して、木製のフェンス、木製のフェンス。続きまして、建築、木製のフェンス。あ、これだ、あ、取ってるわ。木製のフェンスと、木製のフェンスをじゃあ作ってみましょうか。これか、木が足りないでしょうね。さっき全部焚き火に入れちゃったから、とりあえずもう一回木こりです。オッケー、これで木製のフェンス。いや、めっちゃ使うな、木、木を90本90本、全然足りへんやないですか。はい、お待たせいたしました。ここら辺の周りの木はどんどん切り倒していますのでどんどんハゲ山に近づいてっておりますが、木切ってきました。これで、あとロープね、ロープを123と、ロープ3、いや違う、3どころじゃないよ、8だ。いや、めちゃくちゃ使うやんこれ。5、6、7、8、9、もう10個ぐらい作っときましょうか。で、こっちはロープ20全然足りない、ロープが次20って、すごいな、要求数がいきなり木製の縄文から突然来るな。で、これで、一応木製のフェンス、これは1個作れますね。で、木製の城門、これがやばいんですね。とりあえずロープができるまで時間かかりそうなので、まあその間ちょっと周りの木こりしこりしますか。ちょっと待って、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 前回さ、私この布団壊して家の中に作りましたよね。え、なんかおかしいぞ。あれ、チュートリアルの進行状況はセーブされてたんですけど、布団がちょっとだけロールバックしてる。なんか
一末の不安なんですけど大丈夫か。これゲームロードログアウトしてさ明日ログインし直したら大丈夫かな。すごい不安なんだけど最初からやり直しとかない？大丈夫これ。ちょっといまいちそこら辺ちょっと不安出たな。よし、そうこうしてる間にロープができましたんで次は木製の城門を作ります。いやこれはでも10秒で作れるんだね。 OK、 その間に石こりして、よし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 、これを設置しないといけないのかな。いや設置しなくてもいいんだ、作るだけでとりあえず良さそうですね。ただ一回作ったらせっかくなんでこの辺もちょっと一回見てみましょうか、どんな感じなのか。4番でっか、縄文でかっ。ええこれちょっと前後ろとかある、これどっちが表とか裏とかないかな。え大丈夫、とりあえず設置していい。はい、でっかこれ前後ろの概念ある。うーん、あー逆だな。逆だこれ、みんなね逆つけちゃった。まあいいか、とりあえず最初だからあるあるだよね。このなんかストッパーみたいなのがついてるのがさ普通内側じゃん。これ内側が防御力が弱いとか強いとかあるのかな、この家に対して。これだよ。やばいね。いやーで壁がこれと、あで内側にこの梁みたいな支えが入るんだけど私は裏表間違えたので、あしかもピタッてつくんだねこれ、ピタッこうピタッて、あこれはいいや、これピタッてつくのはすごくいい。こう家の中狭、家の中この距離感の問題よ、距離感の問題でこうなってしまっておりますが、もうちょっと余裕のあるね拠点作りを目指していきたいと思います。ただこの城門とか城壁で一周ぐるっと回すだけの木材産出量が今ないので、これはこれでちょっと取っとこう。うん、ちょっと無理だわ。次石のシャベル作る。はい、石のシャベル作って原油をもっと採集する、もっと多くの資源を。おー溶錬技術マスター来ましたね。石製養炉を獲得する。もう漢字がちょいちょい不安になるな。銀塊を溶錬する、鉄塊か、あー鉄鉱石探さなくちゃいけないってことか。次これは銅鉱石ですもんね。鉄、今までこの黄色の石と白い石は見つけてきたんですけど鉄塊ってなんだろうな。しかもそのなんていうの、原油ってなんだろう、いろいろ分かんないことが多く出ておりますが、とりあえず探索をしないと始まらないってことかな。これはこの辺の周辺なんもないですもんね。いやあーなんか建物ありますよ、ちょっとあの建物とか行ってみる。ほら見て船浮いてるわ。こっちにも建物あったんですけど、おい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 、急にちょっと戦闘モード入りそうだから、ちょっと一緒、今あるのは私は木槍しか持ってませんから木槍でちょっと少しずつそろりそろり行ってみましょうか。初めての村人 A 来るんじゃない、来そうじゃない、どう、いな、あでもいなさそうはいなさそうだ。海のグラフィック意外に綺麗ですね。こっちって、いや大丈夫、これ自分家に帰れる、これ自分家、自分家にさ、あー一応この拠点の旗を立てたから、いやなんかクエスチョンマークありますねこの先に。あー灯台みたいなのがある、あそこよく見たら、見てみて、ほら灯台。ちょっと待って、ここの家とか漁ってみましょうか。はっ、やばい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 、この焚き火まだ暖かい。え、はい、これけ、ほら、何、あ、なんかいろいろエーテルのかけら、なんだ、無縁毛皮、おおおおお、これはこれなんだ、これ壊せるのか、人の焚き火。え、水飲みたいんだけどな、これこれ水飲めない、これ違うな。え、なんだ、いるのか、これは、まさか。お邪魔します、初めての探索。クラフトでチュートリアルをクリアしつつ探索をしつつ、いや、いなさそうですね、意外に。あれ意外にこういう木箱とか壊せる系のゲームなのかな、これは。壊せない、オブジェクトは壊せない系の感じなんですね、きっとね。一応飛び散るは飛び散るけど、インタラクトできるものは、あれかい？さっきみたいに、アイコンが出るからインタラクトできますみたいな話であって、特に何もあるわけじゃなさそうな雰囲気。アイテムが取れる、あこれか、あわかりやす、ちゃんとなんかこうあるんですね。よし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 、これでこのチェストっぽいのも無理で、インタラクトできるやつは明らかにこれ取れますよみたいな感じで、この船乗れるんじゃない、どう。はい、乗れません。
乗れるかな、ワンチャン乗れるかなちょっと今思ったんです。でだけどその多分インタラクトできるんでしょうね。明らかになんかこう色が違うとかこうそういう系なんだよ多分拾えるアイテムは。これとかどう？ダメだね。明らかになんかこう漁れそうな雰囲気はあるにもかかわらず漁れない系が多いと。あーあれだあれだあれだ、これは漁れるね。この青い箱は漁れるって知ってるんだ。これで漁ってほらで踏みトラップ、なんか楽しそうなやつ拾ったぞ。なんかみんななんか石製の片開き、いいですね。ちょいちょいなんかエーテルのかけら破片を拾ってるんですけど、なんか石製のグッズを手に入れております。あこの扉いいね。あベッドあるわ、ここで住みたいぐらいの勢いで。いいベッドじゃないこれ、ほらシングルベッド。どう？ダメだね。こっちはないね。あとはこっちの部屋か。言うてそんな漁れたは漁れたんですけど、石の壁とか、ああこれ漁れるやつじゃない？ほらこういう系ね。はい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 、これなんだ、摩耗防止セット工具、ま、耐久摩耗が 20% 低減、近接線工具にのみ有効。言葉の回し方が、言い回しがすごい難しいからちょっと読みづらいは読みづらいんですけど、このモッドとかつけれるってことね、防具とかモジュール、ダンパーモジュールってことか。この辺はセブンデイズに影響されてる感じが出てますね。オッケー、せっかくだからそのクラフトしつつ、ハテナマーク、なんだこのウサギのマーク、さっきハテナだったのがこの先にウサギのマークついて、ウサギのボスがいるとかちょっと待って怒ったミッフィーちゃんとかいるかな、ウサギのボス、この先ウサギのボス、わあすげえみんな見てウサギが大量にいるここに、なんだこれウサギゾーンやんこれ、ほら、あそういうことね、これウサギの集落ですよみたいな話なのかここは。あーはウサギが守って、これはなんだろう、これスコップかな、いけるこれ、あ原油取れた、あすごい、ウサギが守っているところで原油取れました。はあそういうことか、ミッフィーちゃんたちはこれを守ってたのかな。あ洞窟っぽい感じのがあるよなんか、あウサギの巣ねこれ、あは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 あ、砂がなんか上がってるところは、あこれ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 原油なんだ、あ原油を、収集する、採取する、あこれいった、原油集め切った、あーオッケーっぽいですね、これで原油は集め切ったらしいので、せっかくなんでこれで、ちょいちょい人影というか人の気配があるんで、この焚き火も暖かいもんねまだ。おでもまだ村人はいなくて、そこになんかバケツ落ちてるわ、ナイス。この辺のバケツも漁っていきましょう。木材と骨、これありがたいわ。あーオッケーオッケーオッケー、だいだい分かってきました。ただまだね石が、鉄鉱石がまだ見つかってないですね。はい松明つけました、これじゃない、鉄鉱石で色的になんかちょっとなんかもう暗くなってきたから反射していまいちよく分かんないんですけど、これじゃない、ちょっとごめんね暗くなりますけど一瞬これ掘って、いや字が見えん、あー違うわー、初心者保護がすでに解除され、これからの旅は困難が多いためもっと気をつけてください。はい、ちょっと待った今まで私初心者保護を受けてたらしいです。そしてしかも今の石の塊は鉛でした、鉄鉱石じゃない。初心者保護をされてたの今まで、そんな大丈夫、なんかここでちょっとチュートリアルクリアって一発のプレイヤーになったってことなのかな、これで。でもこれ鉛なんですよね、明らかに鉄っぽいんですけど。参りましたね、鉄鉱石がないっす、ダメだみんな、鉄鉱石もう夜だともう全然見つけれないっすわ。で昨日壊した、布団ね、これを、一旦もう一回破棄させてもろって壊しましたよ、壊しましたね、みんな見たねこれね、昨日もこれ壊したんだけどな、復活してんだよな布団が。で、家の中入ります、でもう一回布団を、木のルーフじゃない布団を作る、でこれでちゃんと次回もセーブされてるのかどうか。てか水がやばいんですよ、木の実食べたらね多少は回復するんですけど、木の実じゃちょっと限界だもんねこれ。水作りたいな、すごく。どう、水作らせていただけませんかね。とりあえず布団をこの辺に設置、いやでも周りに設置するでしょうから、手前にこの辺に設置しときましょう。でこれでもうだってさ、属性の表示とかなんもないもんね、属性の表示非表示、自動メンテナンス材料不足って書いてるのがちょっと気になるところなんですけど、長押しでオプションもないもんねこれでね、これで
これで OK だもんね。解明とかぐらいだもんね、これね。これ大丈夫、これで布団、これ布団敷いたんですけど、これログアウトしたら普通にここからてか、まあ俺ログアウトしたところで目覚めなくちゃいけないと思うんですけど、不安ですね。まあとりあえずチェストに持ってきたアイテム預けていきましょう。なんかいろいろ石製の片開きだけ拾ったんで、これさ普通の扉の代わりにつけれない。私の家の扉、これどうやって取るんだろうね。取り方、ドアを閉める、破棄、破壊、あ、破壊するしかないのかな。建築ハンマーみたいなやつでさ、破壊、あー、破壊できました。はい、出た。7番、これで石の扉、ちょっと暗くてわかんないけど、おおおおおみんなドアだけ立派になりました。私の家見て見て、ドアだけすごく硬くなりました。石製の片開きできましたから。はい、でただ私もう一個拾ってるんですよね。石製の壁 2×2 を拾ってるんですよ。これも使えるんちゃうん、これ。これ毎回毎回壊さないといけないのかっていう話になってる。お、 2×2 って上にも 2×2 なんだ。あー、ということはこの壁を、破壊、これ破壊は簡単にできるのかな。あ、破壊は簡単にできるわ。あー、これ、はい、あ、破壊できました、破壊できました。カラッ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 いってますから、これでこうで、ちょっと、こう、これ向きは大丈夫、はい、どうよなんかさすげえ中途半端な拠点になりそうなんだけど一回これ寝ますか、これ寝れる、これ。あ、寝る概念ないんだこのゲーム。あー、あれでも昨日私スリープしませんでした、あれ別ゲーの話か、ちょっとごっちゃになってませんかね。9時10分、あ、寝れないんだねこれ、決して。あー、そういうことか。うん、じゃあちょっと焼肉食べときますか、まずは。そういう時はベルトにセットして4番で、焼肉を食べる、焼肉を食べる、焼肉食べて多少なんていうの、水分が回復してくれればいいんですけど、そういうわけでもなさそうですね。はい、でお肉セッティングして、相変わらず木材問題どうしようなで次は、石溶鉱炉、あー、かまどね、銀塊を作るで止まってるんだ。はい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 、次かまどはこれか、これだね。次かまどを作るためにはワークベンチを覗かなくちゃいけなくて、はい、ワークベでかまど、石30、私は石を持って、石106、あ、大丈夫大丈夫、作成 OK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 。 ただ溶かす鉄がないんだよね。だから朝にしたいんだけど、朝を迎えることができなさそうです私この世界寝ても寝てもあのベッドで寝ることができないから、ちょっととりあえずこの石の建材は全部置いときましょうか。原油とかね、エーテルのかけら、あと200でスタック1スタックいくから、うーん、鉛鉱石、銅鉱石、重さはあるのかな。できました、石のかまど完成でございます。皆様こちら見えにくい、暗くてごめんなさいね画面が。これはこの横にそのまま素直に設置して置きましょうか。さて、ちゃんとタイマーつけてこちらでございます。あー、この世界のかまどはハクション大魔王のなんか壺っぽく見えますけど、はい、これで、あー、鉛の塊、鉄の塊、さっき鉛の塊あったからとりあえずこれぶっ込んでみましょうか。チェストの中に、塊入れといたから、これとこれでしょ、これとこれとそれとこれでを殺して、で覗いて、これとそれとこれとあれ、はい、鉛、あ、できますねこれで。これ木材でいいのかな。お供え場、消費場、消費場に入れて、あ、いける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 、鉛の塊、ワークベンチ未解除、どういうことどういうこと、あー、そういうことね。鉛の塊はまだ覚えてないってことが、私が、そんなこと、これも解放しなくちゃいけない、これやっぱチュートリアル順番にやっていかなくちゃいけないのかな。あの撤回が必要ってやっぱ出てきますもんね。あー、鉄鉱石どこだ、朝にできないからもうさ、あー、でも朝になりましたね。この調子でちょっと鉄探しますわ、鉄ちょいちょいちょい、こういう小屋とかもちょこちょこありますね。はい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 、アイテム回収していきましょう。中型貯蔵庫、あー、チェストか、石の床、ありがとうございます。あ、これいいな、ちょいちょいなんか建物は建ってて、この辺も回収していきましょうか。はい、これでいって、あ、看板とかあるよ、道路あるわ、道路ねえ、
いや、痛い痛い痛い、なに、いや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 、敵敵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 敵、ちょっと待って、ちょっと待って、体罰しか持ってない、体罰しか持ってない、体罰しか持ってない、びっくりした、マジで10人いました、10人いました、10人いました。そういう時に限ってベルトに、私あの、槍持ってなくて、ちょっと、やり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 やるのか、ちょっとなんかすごい動きが痛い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 、まっすぐ今回前取ってるね、前取ってるね、前取ってるね、まっすぐ来た時に刺しに行く、刺しに行く、来た来た来た、外した外した、やばい、おらうわっ、やべえ、めっちゃむずい、ちょっとちょっと、あ、弓矢、せめて弓矢、距離近い、相手ナイフだから一撃、ちょっと一撃、ふさを男見せろ、ちゃい、ブレ、めっちゃ難しい、相手がまっすぐいた時にオーケー、あぶねー、肝を冷やしたぜみんなバック回収できる、なんとかの本と石ゲットしました、ありがとうございます。これなんだろうな、天部っていうのかな、解除されるの使用して主に探索によって格闘する、はい、なんだこれ、捨てる何に使うんだどうやって使えばいいのかが全くわからないけど、とりあえずね、なんか読み方があってるのかわかんないんですが、ここの住人、制圧いたしましたありがとうございます。あ、見たことないし、これじゃない、鉄、いや鉄っぽくないな、色がな、銅っぽいけどな。あー、出た、鉄鉱石、ここにあったのね、鉄鉱石見つけました、よかったここ取っとこう、ちょっとあるんすよ、拠点からここまで距離、ちょっと歩いてぐるぐる回ってたんですけど、あー、とりあえず第一村人倒すことできました、皆さんありがとうございます